はるかのザリアルジャパニーズポッドキャスト。はい、皆さんこんにちは。お元気でしょうか？はい、今日はですね、6月になりまして、最近日本に、外国から観光客の方が入ってきたということで、今回は日本の旅行についてお話ししたいと思います。はい。今までもね、何回か日本の旅行についてはお話ししてたんですけど、もうちょっと詳しくどこに行くのがいいのかとか、おすすめのシーズンとか、いろいろ説明していきたいと思います。もちろんね、このポッドキャスト聞いてる方では、もう日本旅行のもうベテランの方もいらっしゃると思うんですけど、今まで日本に行ったことないですっていう人も結構いると思うんですよね。で、これからね、日本に行くのであれば、ちょっといつ行けばいいのか、ちょっと皆さん考えると思うので、私のアドバイスを参考にしていただけたらと思います。はい。まずですね、日本の旅行、ベストシーズンはいつですかというね、疑問があると思うんですけれども、皆さんいつだと思いますか？ベストシーズン。日本に来る、いつがベストシーズンだと思いますか？はい。答えは全部です。ちょっとムカついたかな、みんなね。はい。全部かよって話ですよね。日本では春、夏、秋、冬という、4つの季節で全て天気が違って、楽しめることも違うんですよね。で、もちろん天候とかね、気温とかを考えると、それはもちろん春と秋が一番のベストシーズンと言われていますよ。過ごしやすいし、景色もね、桜があったり、紅葉があったりして綺麗なんでね。でも私は全部だと思います。なぜなら、目的によって、違うからです。はい。まずですね、春。春に日本に来る方、おすすめな方はですね、桜を見たい方。これはもちろんそうですね。桜を見たい方、そして外をいろいろ歩きながら観光したい方はぜひ春がおすすめになります。ちょっと花粉でね、くしゃみ鼻水止まりませんって人は、お薬を飲んでください。はい。花粉はやばいですけどね。じゃあ、どこの桜が一番綺麗なんだよって思いますよね。はい。沖縄と北海道はダメです。はい。なぜなら、沖縄は咲くのが2月。冬の、終わり頃に咲くんですよね。で、沖縄の桜っていうのは、東京とかにある桜とちょっと違います。それを楽しみたい方はもちろん沖縄の桜を楽しんでいただければいいと思うんですけど、普通の桜よりも沖縄の桜は、ピンクが濃いんですよね。そう。桜。だからあんまり桜を見に行くっていうのは沖縄はお勧めしません。で、北海道は桜が咲くのがめちゃくちゃ遅い。寒いので。5月とかに咲く。ので、あんまり桜観光っていう感じではないですよね、春の。ね、5月に行きたい方は、北海道がおすすめですけど、はい。桜観光どこが一番おすすめかというと、東京です。はい。これは東京だと思います。もちろんね、日本中桜咲いてるんですよ。春は。ね、あっちこっちにね。いっぱい綺麗なんですけど、なんで東京がおすすめかというと、東京は桜の名所がめちゃくちゃ多いです。いろんなところにその桜の綺麗なスポットっていうのがたくさんあって、その桜テラスって言ってテラス席から桜が見えるお店とかもめっちゃいっぱいあるんですよ、やっぱり。はい。で、電車もね、バスもたくさんあるので、いろんな桜を回れるって考えると、東京が一番いいと思います。はい。で、もう一つ、その、春にね、桜を見たい方でおすすめなのは、やっぱり富士山と桜ですよね。富士山、桜みたいな感じで、めちゃくちゃ綺麗な写真が撮れます。はい。富士山と桜の写真。はい。で、これもね、東京から富士山まで、車だと2時間とか、電車でもそれぐらいの時間で行けるので、やっぱり春は東京がね、おすすめだと思います。はい。もちろん、京都という手もありますけどね、京都のお寺と桜を見る。今回は、京都はちょっと除外します。
なぜなら、どのシーズン行っても最高だからです。京都はマジでいつ行っても最高。って感じですね。次、夏。夏はどこに行ったらいいのかというと、夏は、東京や大阪などは本当に暑いです。病気になるぐらい暑いのであんまりおすすめしないです。一番おすすめなのは島ですね。島とか、あと沖縄ですよね、島といえば。うん。なんでかというと、もちろんマリンスポーツや海を楽しめるということですね。はい。私は一回9月のね、沖縄に行ったことがあるんですけど、マジで最高だった。はい。マジで最高。海とか綺麗だし、もう空も本当に素敵で、なんかもう天気も良くて、もうなんか夏休みって感じですね。本当に体験できます。あとは沖縄以外にも、島がいっぱいあるんですよね、日本には。はい。東京から行くと八丈島とか、四国の方だと、私が一昨年ぐらいに行った小豆島とかもね、暑いですけど、嫌な暑さじゃないです。はい。田舎の島の方はね、嫌な暑さじゃないので、夏に行くのは沖縄や島がおすすめかなと思います。はい。夏祭りとか花火大会とかも日本では夏にね、開催することがとても多いので、はい。あとは北海道ですね。北海道。夏の北海道や、山、最高です。はい。涼しくて、緑が綺麗で、本当豊かな自然を見ることができるので、北海道の夏もおすすめでございます。はい。っていう感じですね。はい。次、秋。秋もね、どこ行ってもいいんだよね、正直。秋はマジで本当にベストシーズンだと思いますね。はい。紅葉がまず綺麗なので、山の方に行ったらもう最高です。ハイキングや山登りはもう、素晴らしい。特におすすめな場所は、関東のちょっと田舎の方、例えば群馬、栃木、あとは、長野県とかの東北の方とかもおすすめですね。はい、山があるところ。ご飯も美味しいんですよね。野菜も美味しいし、あとお米も美味しい、果物も美味しいし、魚も美味しい季節なので、東京とかよりももっと田舎の方に行った方が私はいいと思います。はい。次、冬。冬はね、どこって思いますよね。はい。冬はもちろん北海道、東北、この2つですね。日本の冬は寒いです。5度ぐらいかな。だいたい5度、10度ぐらい。暖かくて10度ぐらいですけど、都内だと結構ビルとかが多くて、風が強いんですよ。ビル風。だから都会は結構寒くてあんまおすすめしないです。冬に行くのはもちろんウィンタースポーツを楽しみたい方は、北海道スキー場最高です。マジでね、北海道のスキー場は最高だよ。うん。パウダースノーっていうやつ。なんかサラサラの雪みたいな。で、東北もスキー場がたくさんあるので最高です。はい。あと東北と北海道に共通して言えるのが、魚の季節ですよね。魚がうまい。マジでうまい。なので食べ物も楽しめるのが冬です。はい。っていう感じですかね。うん。で、注意してほしいのが、日本にはね、大型連休っていうのがあるんですよ。大型連休。はい。休みが続く日ですね。うん。これは2つ。3つだね。3つあります。1つ目はゴールデンウィーク。5月の最初ですね。5月の最初。これはすごく混むので、海外の人は来るのはお勧めしません。日本人も休みなので、ホテルも飛行機も高いと思います。で、人もいっぱいいる。で、2つ目、夏のお盆休みですね。8月の真ん中ら辺だと思います。中旬にお盆休みがあって、みんな実家に帰ったりするんですよね。旅行に行く人ももちろんいるんですけど、ここも学生の夏休みとかもあるので、めちゃめちゃ混みます。ここもおすすめしません。で、3つ目はお正月です。お正月休み。はい。12月30、31、1、2、3、4ぐらい。ここでね、もちろん日本のお正月を体験したい方
もちろんいると思うんですよ。その人は全然いいと思うんですけど、お正月になるとお店が開いてないことが多いんですよね。はい。結構早くに閉まっちゃったりとか、お店が閉まってたりすることがあるので、お正月はあまりおすすめしません。はい。という感じですね。まあ、皆さんね、今まで旅行に来ておすすめなところとかおすすめなシーズンはありますでしょうか？はい。まあ、今ね、話に出てこなかった場所、例えば大阪とかも、最高ですね。まあ、いつでもいいと思うね、大阪とかは。まあ、東京もいつでもいいと思うけど、都会、まあ、大阪、東京、まあ、福岡、京都は、共通して言えるのは、夏が、何回も言いますけど、夏がクソ暑い。なので夏はおすすめしないです。はい。特に京都とか大阪の方は、盆地って言われるんですよね。ちょっとこう、地面がこう、へっこんでる。こういう感じの形になってるので、暑いのが、こもるんですよ。最悪ですよね、それって。本当に死ぬってぐらい暑いので、まあ、夏はやっぱりちょっとおすすめしないかな。まあ、いかがでしょうか。まあ、これから日本に来る方、まあ、今は6月、6月もおすすめしないです、そういえば。6月は、もう今すでに始まりつつあるんですけど、梅雨が始まってます。雨の季節ですね。6月は梅雨があるのでおすすめしないです。はい。まあ、そんな感じで、まあ、皆さん、どこに行くか決まってますか？日本に行く計画を立ててますか？ぜひ、何か計画があったり、旅行について質問があったら、ぜひ私にコメントをください。はい。じゃあ今日はこんな感じで、日本旅行についてでした。はい。今日話した話、またトランスクリプトを作りますので、私のウェブサイトをチェックしてみてください。あと何ですかね。Twitter、Instagram、YouTube、こちらのフォローもお願いいたします。あと、JPBOX という JLPT の単語を勉強できるアプリがあります。はい。私が単語の声を担当しているので、ぜひ皆さんダウンロードしてみてくださいね。はい。あと、ペイトレオン、こちらのメンバーも募集しております。ペイトレオンではね、ボーナスコンテンツいろいろあります。ポッドキャストとか、YouTube とか、ブログとか、コミュニティとか、いろいろありますので、参加お待ちしております。以上。ね。はい。まあ、ということで、はい。ちょっと最近暑くなってきて嫌な感じですけれども、皆さん頑張って生きていきましょうね。はい。じゃあ、また次回。さようなら。